モニター心電図で波形がはっきりわからないときは12秒取るんだよって言われて、最も過ぎてめっちゃ、最も過ぎてめっちゃ悔しいと思いました。それね、みんな言うんですよ。で、そうやって言うし、僕も言います。僕もね、モニターでわからないかったら12秒取ってっていうのは、なんでかっていうと、モニター心電図で、ね、モニター心電図でこう不整脈見るときに一番最初に見るのは P 波なんですよ。で、見えて、P 波って見えづらいじゃないですか。だからたくさんの誘導で P 波を見るっていう目的で12秒取るんですよ。そう、僕も言ってしまうんですけど、この12誘導の方が分かりやすい。P 波にとってはね、P 波にとっては分かりやすいけど、結局はでもね、モニター心電図でしか不整脈分からないので、頭のどっかで別物だと考えておいてください。そうそうそう、これね、最も過ぎてっていうかね、合ってるようで間違ってるようで合ってるみたいな感じなんですよね。そう、まあ、僕も言ってしまうんで、12秒を取って、12誘導で見ないと P 波が見えないからっていう意味で、12誘導を取ります。